くしゃみをするときに目を閉じてしまう理由。くしゃみをするとき、目を開けたままにするのはほぼ不可能です。これはくしゃみをするための筋肉とまぶたを閉じる筋肉が連動しているためです。一説にはくしゃみの勢いで眼球が飛び出さないようにするためという都市伝説もありましたが、実際はそこまでの圧力はかかりません。どちらかというと飛び散った異物が目に入らないようにする防御反応